こんにちは。福井教育支援サークルの吉田です。先ほどまでね、向山陽一映像全集の第7巻、冬景色の授業のビデオを見ていました。子どもたちのね、発言が実に素晴らしいんですね。鍛え上げられてるクラスってこんなに違うんだということを思いながら見ていたんですけども、そこでね、改めて痛感したのは音読って重要だなっていうことですね。3時間ね、授業のビデオを見たんですけども、1時間目はなんと45分中25分間を音読に当ててます。2時間目、3時間目もやっぱり音読の時間を取ってるんですね。これ後にね、書籍化されるんですね。大学の研究者を含めたくさんのお客さんが来てます。その中でも音読をさせ、やっぱり発言をさせてるわけですよね。まあ、これはおそらくね、事業者の向山陽一先生がまだまだ読み込みが足りないからだという考えに基づいて行っていることなんですけれども、まあ、授業中の、ね、音読の重要性については私自身もね、非常にね、大事にしてきているつもりです。それでもね、やっぱり音読って重要なんだというようなことを思いました。で、今日はですね、私の古いビデオの中からね、音読指導の場面、探しました。で、今回もね、音声だけなんですけども、ご紹介したいと思います。まずですね、3年生の国語もちもちの木の中での連れ読みを行っているところですね。連れ読みというのは、教師が読んだところを子どもたちが続けと読むという方法ですね。まあ、音読練習の基本中の基本です。特にね、読みに課題のある子にとっては、一度教師がね、声に出して読んであげるということが、とても大きな手助けになります。ただしね、こればっかり続けていると、耳で聞いて、そのまま声に出すようになってしまいます。目でね、文字を追わなくなるんですね。またね、飽きてくるということもあります。そこでね、一斉音読を入れるなどの変化をつけて読んでいますと。まあ、そういったところですので、お聞きください。そこに雪が降っているから明かりがついたように見えるんだべ。そこに雪が降っているから明かりがついたように見えるんだべ。と言って小屋の中へ入ってしまった。だからマメタはその後は知らない。医者様の手伝いをして、かまずに薪をくべたり湯を沸かしたりなんだりして忙しかったからな。はい、というところですね。子どもたち、いい声出てますよね。私がね、途中で噛んだりしてるんですけども、まあ、こういうような、連れ読みということを私はね、授業の中で何回も繰り返しました。じゃあ今度はですね、一文交代読みですね。一文ずつ交代で読み合う方法ですね。今からお聞かせする音声は私と子どもなんですけれども、これ子ども同士ね、例えば男の子対女の子とか、窓側の席の子対廊下側の席の子とかね、お隣のペアで読むというふうに、いろんな形で行うことができます。さらにね、ここではね、速読、私はマッハ読みって読んだんですけども、速読を取り入れながら一文交代読みをしているところです。なんだか死んじまいそうな気がしたからな。ダメだ、これが言うのに。もしもしの木に火がついている。ここに雪が降ってるから明かりがついたように見えるんだべ。だからマメタはこの後は知らない。はい、今度はね、はい、という感じですね。早く読んだので、ね、子どもたちの声が聞き取りにくかったんだと思うんですけども、同じようなところをこういうね、速読を入れたりして、読むような形で、授業を進めていたところです。最後にですね、リレー読みを紹介しようと思いますね。
子どもたちが一文ずつつないで読んでいく方法です。これはですね、ある程度音読に習熟してからということになります。私のクラスの子どもたちはね、これが大好きでしたね。今回は丸々くんぐらいの声の大きさでという課題を設定して、合格かどうかで判定しています。じゃあお聞きください。のべたは見た。のべたは真夜中にひょっと目を覚ました。このような声を出します。今日はこの場で、はい、合格しようということでね、子どもたちが頑張ってる姿ね、出てるんじゃないかなというふうに思っています。リレー読みするよって時にもね、キャーとかワーとかね、フーなんて言ってる子もいましたね。本当に子どもたちこれ楽しみにしました。こういった形でね、今日は声を大きくとかね、一度も引っかからずにとかね、滑らかになどというような課題を与えながらね、読むような練習もしてきました。一人一人を鍛えるというような形ですね。こういった部分を授業の中でやるということが大事です。宿題でね、やって宿題を当てにするようではね、クラス全員の子どもたちに学力をつけるということはできません。もちろんね、今回紹介した私の読み方はあくまで練習ですのでね、さっき言った冬景色の授業の中ではね、内容を読み取るための本当に基本的なというんですかね、音読を指している場面が何回もあったということです。高校の授業ね、ついついね、読解ばっかりに力入りがちなんですけども、音読は非常に重要ですので、それを織り込んでね、やっていくということが大事だというふうに改めて向山陽一映像全集を見て思いました。